సో హలో గాయ్స్, వెల్కమ్ టు మై ఛానల్. నేను మీ తెలుగు కెరీర్ గేమర్. ఇవాళ నేను వీడియో చేస్తున్న గేమ్ వచ్చేసి యాకుజా లైక్ ఏ డ్రాగన్. సో ఎప్పుడు నేను బేసికల్ జనరల్లీ నేను యాకుజా గేమ్స్ అన్ని ఆల్మోస్ట్ అన్ని స్ట్రీమ్ చేశాను. నా రిక్వైర్మెంట్స్ మ్యాచ్ అంతవరకు నేను అన్ని స్ట్రీమ్ చేశాను. సో ఈ ఒక్క గేమ్కి నేను వీడియో చేయడానికి రీజన్ వచ్చేసి కొన్ని కొన్ని చోట్ల ల్యాగ్ అవుతుంది స్ట్రీమ్ చేసేటప్పుడు. సో ఇది వీడియో చేద్దామని డిసైడ్ అయ్యా. సో ఇంకా లేట్ చేయను, గేమ్ స్టార్ట్ చేసేద్దాం. ఛానల్ కొత్తగా వచ్చుంటే ఐ మీన్ ఈ వీడియో చూస్తున్నట్టయితే లైక్ చేయండి, షేర్ చేయండి, సబ్స్క్రైబ్ చేసుకోండి. సో ఎంత కామెంటరీ చేయడం ఫస్ట్ టైం. సో కామెంటరీ ఏమైనా ఇంప్రూవ్మెంట్ చేసుకోవాలంటే మాత్రం కింద కామెంట్ సెక్షన్లో మెన్షన్ చేయండి. ఇంకో లైక్ చేయగానే వీడియో స్టార్ట్ చేసేద్దాం పదండి. నాకు ఇది చాప్టర్ ఇంటో బాగా నచ్చింది. ここで会ったが100年目。Long have waited this day. この顔を忘れたとは言わせないよ。駿河の国でお前さんに切られた呉服や伊右衛門とは、あたいのお父っつぁんのことさ。まさか、あの時の小娘。敵討ちだけを望んで歩んだ旅ガラス。かねて備えた懐刀、幾度。夢の中で抜いたことか。積年の恨み、今こそ晴らさん。チョコ財な、手ごめにしてやれ。バネダッボン、ババミスボンディアメリ。女ごときに、俺が切れると思っているのか。昨今江戸を騒がす辻斬り銀次の正体は何を隠そう、この俺よ。あ、オッケー、ライトが出るんだ。バカな男だね。辻斬り銀次はあたいなのさ。おお。見ててくれたかい。なんとかもんね。おとっつ。よっ、ああ、よしたろ。日本一。ఇదేనా మీమేమండి అమ్మా? నేను అమ్మాయి. ఓ, ఇదేం విగులేస్తుంది? మాసుమి紙吹雪は切り終わったのかい？カンフェティ。いえ、まだ。何ちんたらしてんだ。明日の朝には大阪に出発だよ。ちょっと人気が出ただけでもう看板気取りかい。これっぽっちの金で勘違いも大概にしな。オーケー。逃がるんじゃないよ、ガキのくせに。ダブルディーゼスコネミン、ダジェンガー、サンカスタマリスジェイスネミン、ディスコネナー。それが母親に対する態度か。オーケー、よまだら。おやまかって。今度は化粧じゃ隠せないくらい。深くえぐってやろうか。よさないか、ヨコ。
よっこ。あんたに指図される筋合いはないよ。誰が工業を取ってきてると思ってんだい。トラちゃん、今夜元町行かない？終わるね。いいのかい？ఆ జ కష్టపడి ఆడు ఆమె నాకు అర్థం కట్టేది. ఆమె ఆడేసుకుని ఆడనుకుంది, ఎందుకంటే వాడు అబ్బాయిలా అంటున్నాడు. వాడికి ఇస్తున్నా వచ్చి కష్టపడిందంట వాడు. సొమ్మొక్కడితే సోకొడకడతలా ఉంది. సిగ్గులేదమ్మ నీకు. ఆడి కాంట్రిబ్యూట్ చేసుకుని దైజోబుకా మాస్మి. మాస్మి అంటే అమ్మాయి.紙吹雪は心配するな。明日トラックの中で父さんが切っといてやる。父さんな、芝居は三流だが紙吹雪を切らせたら一流って昔から評判さ。だから今夜は繰り出すぞ、横浜中華街。どうだ？うん。マスミ、オケビダバヤ。Sorry guys、アンテナのマガメダバエッアベナダメビナマヤのコンテナナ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 友達なんていないよ。マナダいつも1ヶ月で転校だからね。仲良くなるだけ無駄だよ。寂しいこと言うな。父さんの子供の頃は学校なんて行かせてもらえなかったんですよ。よし、今日は奮発するか。見ろ、中華料理の王様、北京ダックだ。天日に干したアヒルを丸ごと釜で焼くんだ。表面の皮がパリパリで、そりゃ絶品らしい。でも絶対に高いよ、中華料理の王様なんて。いいんだよ、今日は特別な日だろ。オーケー、ウィルドルサラダフードに何かいる。ఎంజాయ్ చేస్తున్నారు. మీన్ కష్టపడి ఆడి పర్ఫార్మెన్స్ చేశాడు కాబట్టి మేమో ఆడికి ఆడితో ఆడికి ఇచ్చిన డబ్బులు ఓన్లే కొంచెం అన్న వాళ్ళ ఫాదర్కి. ఫాదర్ ఓయ్ మాస్మి, మెయిన్ డిష్ మైని కుయిసిగి నన్ జనాయ్ కా. కొయిజ్రా వా జెన్జాదా, కాంబాన్ యక్షగా మాదా కితే నాయ్ దారో. వకత్తెరు యో, పెకిన్ డక్ గా కురు మైని బెంజోని ఇత్తే కురు. ఏ గండేంద్రా, ఆడేం చూపుతున్నారా? ఆడేం చేశాడు?父さん、あっよ、ワンエンドさんペアランアタンアトレオイルマラヒラガディドマネヒロキウングリングジュットンダレオ
ఓకే వీడు ఏదో వీడు రోజా క్లాన్ అనుకుంటాడు చిన్న ఆఫీసర్ అనమాట ఓకే అరాకావ ఫ్యామిలీకి వీడు పేట్రియార్క్今世紀最後の昼飯でも行くかそんなファミリーでなあ、イチイチなら地回りに行かせましたよ OK、ジョーシャワシロ、キャプテンオフアワラカワファミリー、ロジャークラインサブシディ OK 大晦日なのにか田室町に盆の正月もありませんよ町が動いてる限り、取れるものは取るそれがしのぎの鉄則ですからవీడు రా రాండం మీద కలెక్షన్ చేస్తున్నట్టున్నాడు ఎక్కువగాడు ఆగోడు మన హీరో మాతే సోపు మరిన చింకసు ఆగరే నీ Okay, I don't really love this now equation. Oh. Okay, I'll try and do this. This PlayStation bar designer. Okay, Japan got a good banner jump just now. ఓ అమ్మ బలి చెడుతున్నాడు అయ్యేడు ఆగరే మా కొన్న ముందు అది అగో వస్తున్నాడు చూడు బాలే నువ్వు గడయ్యాడు パイセンさんヤクザの許可なしでこんなもんさばいてただで済むと思ってんのいかがわしいもんじゃねえよ動物が映ってるだけのビデオで疑うんなら再生してみろ知ってるよでもそれを裏っつって高校生に売るのはよくねえよな見逃せよ一番中学時代のよしみだろそれにこれっぽっちお前らヤクザのしのぎに影響ねえだろそれが影響終わりなんだよ偽物売られて荒川組に泣きついてきたガキども見捨てたらせっかくの大門が汚れちまうでしょうがああガキから巻き上げた金全部大事なゴッパーバネゲットゲンダギスーパーイセンちょっと舐めすぎなんじゃねえかアラファ行っちゃった舐めてんのてめえだろうが三下のくせにやあらガンプコンバッチョルコンバッチョルさてどうしたもんかねドゥリングバトルユーズおおいいタイプよし行くぞアタックシンプルさあパランバイジャットフンザకాకపోతే ఈ కాంబాట్ నుంచి అర్థం చేసుకుని టైం పడతాయి ఎందుకంటే అదర్ యాక్సా గేమ్స్లో అయితే బ్రావల్ చేసే జస్ట్ వచ్చినట్టు కొట్టచ్చు దీంట్లో ఏంటంటే ఈ టైప్లే మీన జిఆర్పిజి టైప్ దారాంగ్ ఐటమ్స్ ఓకే
さあ、いや、明日回復だ。俺の番だな。ディフェンダーしてみろ。これでよし、行くぞ。ありゃいっぺん俺の番だな。元通りだぜ。行くぞ。はい、いっぱい。オッケー、大勝利ってか。よっしゃ。いる、ラストゲームな。ネクストゲームにフィーチャーいっちゃう。ムーブアウトアンキいいゲームレベルいる。一番カズがアフデアラカワファミリートジャクランサブサブシディリイシマトアルプロタクニスト大丈夫っすか。ミソミツオヤシュムラオケアラカワファミリートオケビディミツこれ見てみろ。ゴンタビディアニキアニキウヒョー結構エグい額稼いでたんすねこいつ。こいつ昔から悪いしだけはターゲテンだ。でもやりましたね。今日のしのぎのノルマ一発で達成じゃないですか。何言ってんだ。これは高校生に返してやれ。え？せっかく取った金を。そうだよ。わざわざこいつに騙されたガキを全員見つけて。そうだっつってんだろ。おれ。わかりました。No、そうだミツここどうなってる。メリケンサックで不意打ち食らっちまってな。オッケー、結果だ。ああ、単行部できちゃってますな。ちげえ、紙だよ紙。パンチ当て直したばっかなんだよ。あれかえる、あれかえる。そんなこと言ってる場合ですか。あ、こっちの方も整えて別で触るんですよ先生。はぁ、顔面にも何発か食らっちまった。いつものことじゃないですか。兄貴、ド M ですから。あ？ド M？ 俺が？そうだ。そうっすよ。だって兄貴いつも弱い相手でも一方的にボコりまくるようなことしないっすよね。様子見ながら戦ってるっつうか。ああ、そのことか。前から不思議だったんすよね。プロレスじゃねえんだし、敵の技受ける必要ないっしょ。確かにその方が殴られねえしいいのかもしれねえけどよ。なんか俺に合わねえっていうか、それって勇者っぽくねえんだよ。勇者？おう、ほらよ、勇者のつもりで戦ってんだよ。喧嘩になると頭の中で自然に回っちまうんだよ、ドラクエの世界が。うわ、またドラクエっすか。兄貴どんだけ好きなんすか。悪いかよ、いいだろ。そっちの方がアドレナリン出るし全力出せんだよ。勇者って俺たちはヤクザですよ。沢城の頭もいつも言ってますでしょ。やられたら終わりだ、先にやれって。今の話聞いたらまたどやされますよ。切り取り程度のしのぎで殺しなんかしちまったらそれこそ終わりだろう。ほら、荒川のおやっさんがいて、頭がいて、おめえがいる今の暮らしが好きなんだよ。それを壊すようなことはしたくねえ。もうあの頃みてえな、どん底には戻りたくねえからな。あの頃って何年遅れのドラクエをあのブランドの事務所で一人ずっと遊んでいたガキの頃の話っすか。ま、そのおかげで今の俺があるんだけどな。
春日一番って人間は荒川のおやっさんから教わった度胸と勇者から教わった勇気でできてんだ。人生の教材ってやつですか。なんか俺もやりたくなってきたなぁ、ドラクエ。おぉ、やれやれ。ただし、騙されたガキどもに金を返してきた後で、ね。あ、そうで。OK。Impute、OK。じゃあ、ああ終わったらタバコ屋の前で落ち合うぜ。うっし、やあ、イチ。竹尾のおっちゃん。元気かい？おかげさまでね。スナック道夫のママがお前のことを探し、一に店に来てほしいってよ。道夫ママが？俺に何の用だ？それは知らんがね。とにかく伝えて。ママが何かのトラブルに巻き込まれたのかもしれねえ。決まっていくわ。ユティカールス。オッケー、今マのコントロールアクセスアウト。ఓకే ఇప్పుడు నా కంట్రోల్ యాక్సెస్ అయింది సో ఇష్టం వచ్చినట్టు తిరగచ్చు బాగానే ఉంది ప్లేస్ కమరొచ్చో ఎప్పుడుదో తెలియదు కానీ బట్ టోటల్లీ నాకు అసలు ఏమీ తెలియదు అప్పుడు దీని గురించి ఈయన గేమ్ ఎట్లుంటుంది ఈయన ఎట్లా వర్క్ అవుతుంది తెలియదు బట్ గేమ్ స్టోరీ ప్రోగ్రెస్ అయ్యి కొద్ది తెలుస్తూ ఉంటుంది సో ఈ లోపల ఏమైనా ఒకసారి సెరీనా కడుగుతాం బాగా సెరీనా పరిగా టెంకాయ స్ట్రీట్ ఎంట్రెన్స్ దగ్గరికి వెళ్తాం బాగా ఇది ఇక్కడిది ఓకే వెంకటేశ్వర స్ట్రీట్ వైపుకి వెళ్దాం ఒకసారి ఎందుకో చూడాలనిపిస్తుంది ఇది సరైన బార్ యాక్సెస్ అవుతుంది లేదో చూద్దాం అయితే వస్తే లేకపోతే లేకపోతే అటు నుంచి అటు వెళ్దాం ఓకే ఇక్కడే కదా యా వెయిట్ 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 ఇది సరైన ఏది కరెక్ట్గా ఎంట్రన్స్ దగ్గరలో అటువైపు ఉంటుంది బాగా ఓకే ఇదిగోండి గైస్ సరేనా యాక్సెస్ లేదు నా ఎందుకంటే వీడికి ఇంకా అప్పటికే సరేనా అంటే తెలియలేదు బారు సో ఈ లోపల ఫుడ్ ఏమైనా తీసుకుందాం బాగా ఫుడ్ ఇంపార్టెంట్ అదే గేమ్లో ఫైట్ చూసిన తర్వాత ఫుడ్ ఎక్కువగా ఒక ఫైవ్ తీసుకుందాం అరిగతో ప్రైమస్తా బాదండి ఓకే ఇట్లా అట్లా నీకు
ఓకే ఇక్కడికి వచ్చేసాం గైస్. ఇది సోప్ ల్యాండ్ కదా, సోప్ ల్యాండ్ ఇది ఎన్నో ఇది నాకు అర్థం కావట్లా. ఏదైనా చెక్ చేయాలి ఒకసారి, మర్చిపోయాడు. సోప్ ల్యాండ్ అప్పటికే ఉంది, నేను మాజిమా కాడ వచ్చే ధ్వంసం చేస్తాడు, యాకుజకి మామీలో చేస్తాడు. అది కూడా ప్లే లిస్ట్ ఒకసారి చెక్ చేయండి, యాకుజకి మామీ కూడా స్ట్రీమ్ చేశాను నేను, అది కూడా చెక్ చేయండి. కుదిరితే ఆల్మోస్ట్ అన్ని యాకుజ స్ట్రీమ్స్ చేశాను, మీన్ 4-2 తప్ప. ఈచి కురునో మాత్తదయో ఓయ్ చెడు జాటై పచ్కియోయో ఓమిసుక నందసా. తాగడం కోసం పిలిచావమ్మా, పర్క్ లో ఉన్నాను. お前が生まれるずっと前から飲んでんだ。だけどこの通りピッピンして。あいや、あたばったわね。オーケー、た、エクダーゲスなんだけど、あんにかたばったね。さあ、プレイ、ヘルプじゃったの。レゴ。まったくよ。みんなヘルプじゃったの。え、あんにエクダーコールド。あいつ、パルコか。肝臓ボロボロなんだろう。いい加減にしねえと。だって俺はじゃあ、スキップタップ。オッケー、カインネスコール、オッケー、カインネスエドブルトンね。悪かったよ。ありがとう。だからタックだが、ネクストタイムに。エクタック。カズカパーソナリティメイディペンディングでストレート。Represent Kazuka as a person, refining him in him sleds of perks, bonuses such as unlock new features, characters to talk to. Style, confidence, charisma, kindness, intellectual, tasteless, passion, eager, indecisive, approachable. Okay. Okay, man. I mean, side quest will be the only thing. おい、イチ竹雄のおっちゃんよ。日曜ママは酔っ払ってるだけじゃねえか。今さら何言ってんだ。この20年、シラクのママなんて見たことねえよ。それよりよ、桃源郷でトラブルみたいだ。すぐに行ってやれよ。シャングリラのトラブラ。桃源郷で何があったんだ。あれ、詳しくは分からんが、ソープなんだからいろいろあるだろう。客と女の揉め事とかな。早く行ってやれ。おーれね。分かった。ガールズのアロビスケスナトナル。アブダンバダンプラブル。いいとこに来た。大変なことになっちまってよ。ごめんね。どうした？ディストップでさら。店の便所が詰まっちまってよ。おーれに。トイレのスッポンが見当たらないんだよ。トイレのスッポン？うんこ吸い出すゴムのカップだよ。荒川組の事務所にないか？おれ。家のあるこんなかだらねえの？ふざけんな。ヤクザは便利屋じゃねえぞ。なめてんのか？俺はバナルピリピッチャーだから。なんだよその言い方は。お前が散々漏らしたクソを片付けたのは誰だと思ってんだよ。ショッパー、この時の話を持ち出すんじゃねえ。小学5年まで漏らしてたじゃねえか。うるせえ、あん時たまたま腹壊してただけだ。笑いや、家のあるこんなねトラブルのあんなねさっきディーラーがプラン手ちったんあれクレンジャーしたらか。ఏదో అనుకుంటా కదరా నేను.
あ？あ。Hooligan boss. Hey. New Year Eve tax buddy. Ah. ఒరే నాకు ఒకటి అర్థం కాదు, మీరు డబ్బులు తీసుకుని వాళ్ళ దగ్గర వీళ్ళ దగ్గర ఉందో అడుక్కుంటారు, మీ డబ్బులు మీరు చేసుకోరా, ప్రతిసారి ఏదో ఒకటి గెలుకుతా ఉంటారు. వీడి వీడి కాదు గిరివి కాడ కరెక్ట్, అప్పుడు కానీ బుద్ధి రాదు. ఏ ఆగండి, ఆడు ఎందుకు ఊరికి, ఆడ నువ్వు వెళ్ళిపోరా, ఆడి ఆడి పక్కకుండి ఇలా సంగతి నేను చూసుకోండి పో. ఆడేదో న్యూ ఇయర్ ఇవి ఎంజాయ్ చేద్దాం అనుకుంటారు, కాసేపు కూడా వదలనే రాండి. రారా చూసుకుందాం, రారా స్కిల్స్ జనసియస్ జస్ట్ మిస్ అయ్యా. బాగానే కొట్టారయ్యా, ఎక్కువ కొట్టాడయ్యా, దెబ్బమే ఒక్క దెబ్బ ఓన్లీ వన్స్ పర్ఫెక్ట్. ఓకే ఇప్పుడు అర్థమైంది నాకు ఎట్లాగా బ్లాక్ చేయాలి నేను. ఇంకా అలవాటు అవ్వాలి నాకు, ఇది అలవాటు అవుతుందిలే నాకైతే కొంచెం నచ్చింది. పని పాట లేదా పెద్దోడు కెలుక్కునే వాడు జనాలకు రోడ్డు మీద కనపడినోడు ఎవరు వదిలిపెట్ట, అందుకే మనలాంటి విలన్స్ నుంచి కాపాడుతూ ఉంటారు. జాగ్రత్త కొన్ని నెక్స్ట్ టైం నండి ఓకేనా, న్యూ ఇయర్ ఈవెంట్ అయితే చాలు ఏదో పిచ్చినా కూడా ఏదో అద్భుతం జరిగినట్టు ఓ దగ్గర రొక్కలు చేస్తారు. తాగేసి దూగేసి మొత్తం ఈ రక్షలన్నీ చేస్తారు, భూమికి ఉండరంగా వచ్చి చుట్టూ తిరిగారు. ఓకే మీ దగ్గరకు వచ్చాం. ఓకే యూజువల్ సిగరెట్ స్పాట్ ఇది నా స్మోక్ స్పాట్ సం తోని అందరో తోగెం కొని మొత్తం ఇట్టి అత్తకున్నేగా సన్నా మో ఓమై గా కట్టి యరే తోగెం కో వా జిక్క మో డోజెన్ దరో గా ఫుత్సు ఓమై కురై నో తోషి ని నరేబా జిక్క ని సియోకురి సురు నో గా డోజెన్ తే మోన్ దరో. そんな金あるわけねえだろう。自分の生活だけで毎月カツカツで。いっそ荒川組なんて三次団体抜けて羽振りのいいとこに拾ってもらえよ。下っ端でも今よりかいい暮らしできるだろう。バカ野郎、俺は荒川のおやっさん以外と杯川好きなんか1ミリもねえよ。従順なこった。え、イチラーラ。そういや、イチ、ちょいと小耳に挟んだんだが、荒川のガキンチョの子守係になったんだってね。言葉に気づけろ。バカは俺と同じ年だ。ガキンチョじゃねえ。何が若だ、時代劇じゃあるまいし。それに子守じゃなくて介護だ。若は小さい頃から病気で車椅子が必要なんだ。だからって外出のたびに組員に面倒見させるのかい。荒川もガキのこととなると
ケツが青いね。バーバー、それ以上おやっさんのこと悪く言うと承知しねえぞ。お疲れ様です、兄貴。ああ、ミツ、高校生に金返してきたか。はい、随分と感謝されちゃいましたよ。そいつはよかった。喜んでる場合ですか。次のしのぎで上がり出さないと今日こそ頭に殺されますよ。分かってるよ。で、次のしのぎってのは切り取りっす。相手は闇金から50万借りたっきり1円も返済してねえ男です。しかもヤクザが脅してもビクともしない野郎らしくて、他の組が手を焼いていた債権をうちが買い取ったんです。よし、ほんじゃ荒川組の威厳にかけてきっちり回収しねえとな。はい、沢城の頭からは手荒な手段使ってでも財布取り上げてこいって言われてるんだ。で、その借金男はどこにいるんだ。今の時間なら第三公園にいるはずです。先に行って様子見てますんで、兄貴もすぐ来てくださいね。わかった。So this punk's hangs at public park tree. Okay, chinna graphics set. Okay. 借金男はいたか。はい、あれ見てください。あいつが平塚って男です。あいつか、知ってんすか兄貴。まあいい、いるぞ。あれ、パデイリさんがちょっと、ああ、平塚さんよ、優雅な休憩時間だな。借りた金を1円も返さずに吸うタバコはうめえか。おお、なんだその目は。ヤクザ舐めてんのか。他の組には通じたかもしらねえが、債権が荒川組に回った以上覚悟すんだな。痛い目に遭いたくなけれ財布置いて。めんじゃねえぞこれ。返せねえもんは返せねえ、そんだけだ。相変わらずでっけえな、グレート平塚。平塚誰だてめえ。ガキの頃よくあんたにプロレスごっこしてもらったよ。あんたガキ相手に本気のパワーボム決めるから怖えのなんのって。おい、ちょっとお前ソープの一番か。ああ、こいつと一緒にいるってことはヤクザになるとはお似合いの結末だな。そっちこそ自衛隊行って夢破れて出戻りか。世間は厳しいね。てめえには関係ねえ。そうも言ってられねえのよ。ヤクザにとっちゃ上の命令が絶対なんでね。どんな手使ってでも財布取ってこいって言われてるんだわ。つうわけで財布ちょうだい。返す金はねえつっただろ。頼むってグレートさんよ。財布渡してくれるだけでいいだって。あんたを相手に手荒な真似はしたくねえんだよ。わかるだろう。お
大人になってまでパワーボムで俺に泣かされたくねえってか。ちげえよ、カムロ町界隈の中学生最強だったあんたがタップして降参する姿なんか見たくねえってことだよ。あれバレ回られたのか、こっちまで。ソープの一番ごときが舐めた口聞きやがって。そんなにこれが欲しけりゃ力ずくで奪ってみやがれ。あらファイトやったもん。よっしゃ、タッグマッチで行こうぜ兄貴。ノーアドお前はレフリーだ、手出すんじゃねえ。ワールネのファイトやったもん。ごちゃごちゃ言ってんじゃねえぞこら。頭かち割るとこか。手加減しねえぜ。俺の番だな。どうした。バーク取っておきだ。ほら俺でやるよ。あれこれで、おお、あーいいっすよ。行くぞ。残さるガーッと落ちた。残さるガーッと落ちた。取っておきだ、見せてやるよ。スワラガンナゴテス大勝利ってか。強くなった気がするぜ。ラブラブバネ。やっぱりあんた強えな。だが勝ったら俺だ。約束通り財布はもらってくぜ。頼む、それだけは勘弁してくれ。お願いだ。なんだよ、ちゃんと金持ってんじゃねえかよ。お前、花から踏み倒すつもりだったんだろ。え、何やってんすか兄貴。入れにゃすなら。え、何って、なんか余計なもん入ってたからよ。余計なもんってこれ金。ブレートさんよ、約束通り財布はいただいてるぜ。え、あ、あ、はい。よし、行くぞ。あったまえんで、これ投げぶれるけど。兄貴。ポイント。そういうあったまえんで、バロップダブルビールだから、いろいろプラブルのなんだ、ダブルガールさっきの。どういうつもりっすか。なんで金回収しないんすか。平塚は踏み倒したりしねえよ。いつか必ず返す。なんでそんなこと言い切れるんすか。大晦日にまで特貫工事の現場に出てるやつが目的もなく働くわけねえだろう。あいつの吸ってたタバコはよく見りゃしけもく。そこらに落ちてたやつ拾って吸ってたんだろう。おお、とはいえ財布にちゃんと金入ってましたよ。悪かっぷるね。明日は正月だからな。母ちゃんに少しでもいいもん食わせてやりたいと思って銀行から下ろしといたんだろうね。だからって返済を延滞していいとはならないっすよ。昭和通りを通ったとこに古い駄菓子屋があるの知ってるか。え？ええ。確か少し前に閉店した店ですよね。それがなんすか。あの店が平塚の実家、お袋さんの店なんだよ。そうなんすか。1年くらい前にお袋さん体壊して、オッケー、あれれ、店閉めた。ならばオペレーションにいる。この前見舞いに行ったらすごく痩せててよ。でも嬉しそうにしてたぜ。息子が看病のためにカムロ町に帰ってきてくれたってね。じゃあ平塚が借りた金ってのは。オペレーション。お袋さんの入院費と手術費だ。あれべれ、マダルベアハスピタルスクルス。でもこのまま帰ったら俺たち沢城の頭に殺されちゃいますよ。え、問題ねえって。
頭からは財布取ってこいって言われてんだ。財布なら振れね。そんな意味で言ったわけないでしょ。頭からだ。マジっすか。はい、もしもし、一番です。オッケー、やっぱりフォンスないって1995ラーのこった1995ラーのこったいで、じゃあ行くんで。お前ひょっとしてまだ気回りしてんのか。はい、ちょうど今日のしのぎが全て終わりまして、今から事務所に帰ろうかと。あれ、1995ラーで、プリザルケンで、お若の付き添いに行く時間だろうが。あ、すみません、今すぐダッシュで向かいます。さっさと行け。ポンズなんて、ゲータイムカットができたらね。はい、すいません。わかってると思うが、変なことは。え、それ、家だったんか、タイムが、タイムが。わかり、もしものことがあるや。お前の命がいくつあってもけじめはつけれねえんだからな。はい、もちろん。若の付き添いですか。すっかり忘れてたぜ。オッケー、we'll choose call で。これ持って先に事務所戻っててくれ。ちょっと、こんなの俺から頭に渡せるわけないっすよ。付き添い終わったら連絡くださいよ。俺適当に時間潰してますから。オッケー。ウィルプラカリガルトナル。I need to get an Enmaster apartment complex. Yeah, what they can do. You put it in the graphics. Oh, Nature! Waka! Yeah, Arakawa Masato Sama. Honjitsu Amada Omiyani Nat Orimasenga.そうっすか。おー、俺ね。すいませんでした、若。白木が立て込んでて。場所をわきまえろ。マサタ・アラカワ。すいません。オッケー、バイディディスカルマン、ディスカルナルガモ。今日が何の日か忘れてたのか。まさか夢野さんの誕生日ですよね。ガールフレンドのコンタクト。手ぶらじゃないだろうな。ディスクラーラ。一応買ってきたんですね。時間もなくて大したプレゼントで。オッケー、ディスクチャイルギフト。まあいい。それより一。親父に喋ってないだろうな。もちろんですよ。えんでで何か聞かれたらデパートに買い物に行ったと話しとけ。オッケー。はい。あのジジイ、いつまでも俺をガキ扱いしやがる。心配なんですよ。若のことが大切だから。
知ったような口を聞くな。すいません。ఓకే వీళ్ళిద్దరు బయటికి వెళ్తున్నారు. もうすぐ着きますんで。いや、まだ行くな。あ？そこに入る。え？あ、はい。オッケー、これアップマンなんで。ఇంజక్షన్ తెచ్చుకున్నాడు ఎఫ్ ఇ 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 ఎఫ్
ちょっと、なんでそんなもん持ってんすか。今日は俺の女の誕生日だ。こんな体で恥かかせらんねえだろう。いや、でもそれヤバい薬なんじゃ。日本じゃ認可が降りてねえってだけの話だ。ここに打て。え？俺、無理っすよ。やめましょうよ、若。こんなの危険ですって。意気地のねえやつだな。ఒరే అంత సౌండ్ నేను సౌండ్ తగ్గించాలయ్యా ఇంజక్షన్ పడిచిన అంత సౌండ్ పెట్టుకున్నాను ఓకే నించోగలుగుతున్నాడు బాగానే పని చేసింది ఇంకు ఇకు జో వాక సోను కొంచెం తగ్గించాలి నేను ఇరసేమసే బాలే స్మార్ట్గా నడుస్తున్నాడు వీడు మసాతో ఒక అరకవ మసాకోను మసాతోను మసాతో మసాకో మసాకో అరకవ ముందే రిజర్వ్ చేసి పెట్టాడు ఈ అమ్మాయి కోసం ఎనుకుంటాడు మసాతో బిక్కురి ఇచ్చాతయో おい、夢野さんは？はい、なるべく早くお呼びを。なるべくだ。すぐだろ。
先ほど別のお席に着いたばかりでして、それに今日はお誕生日で大変に混雑して。ちょっと。ええ、めんね。わか。そこ話しつけてきます。大丈夫っす。紳士的にやりますよ。Guys gotta eat. Oh. Hi. Huh? Yeah. సరే ఆడకల్లాం పదండి ఇంకా ఈ ఈ సంగతి అయినా చూద్దాం వీడు ఆమెను వెళ్ళి తీసుకొద్దాం ఫైండ్ యు మేడం ఎక్కడ ఉంది ఈమె దొరికింది ఓ పాపా గోమెన్ నే కొన్నని కొంజత్తే అయమరు హిస్యో నంటే నై సా గ్యక్ని క్యక్ గ స్కస్క దత్తరా బోక్ గ కియో స్కత్తే షిమౌ దరో నన్ దా కిమి వా నా మా నన్ త్సు గా సోనో そちらの女性をお迎えにちょっといっちゃんお店が決めた順番を守るべきではまあ固いこと言わないでくださいよ今回はひとまずこっちが先ってことで悪いねあおいまっ今ファイトンドバートね何しやがるお前こそどういうロジックで話してるんだ？あ？なんだと？話にならん。なんだとこれ？わかるように話せってんで。何が紳士的だ。揉めてんじゃねえかバカ野郎。すんません。お騒がせしました。でもこいつも悪気はないんでね悪気はないああ店が決めた順番ってのは建前だ水商売で客を全員同じに扱えってのは結局無理がある使う金が桁違いの客もいるだろ資本主義の建前と本音ってやつさほうそれにこいつは俺の女でねなるほどねご理解どうもじゃあお騒がせしたお詫びにお酒でもいかがですメニューから遠慮なくお好きな酒を選んでもらってお酒なら結構ですひょっとして下戸とかじゃあ酒も飲まずに女を口説くんならこれがいるでしょうです受け取るわけにはいきませんそれじゃ俺の気が収まらないですよ
じゃあ代わりに。結構です。立場上贈り物は相手と中身と理由を選ばないといけないので。何が立場上だ、偉そうにてめえ。いいね。度胸あるな。あんたはどこのもんだ。仕方ない。はっきりさせないとこの会は終わりがなさそうだ。シニアカミシナー、おーおー、オッケー。名刺も交換する相手は選ばないと。こんなとこで飲んでていいのか。別に法を犯してはいません。さあこの女性を連れてお席にどうぞ。乾杯。乾杯。オーケー、アトラガトラマアトラディルピッチャル。夢野さん、おめでとうございます。こんな高いお酒飲めて、夢野さん、私たち超ラッキーです。おいおい、両言う相手が違うんじゃねえか。そうよ、まったくこの子たちったら。ごめんなさい、マサトさん、ありがとう。ま、いいって。この店で一番高いボトルだからな。こいつらもめったに飲めないだろうし、テンション上がるのも仕方ねえよ。わか、さっきはすんません。ポリのくせに強がりやがって。ああいうやつに限って見てねえとこで金をせびるんだ。あの野郎よく来るのか。いや初めて。で夢野さん、プレゼント何だったんですか。何言ってんの。私はこうやって来てくださっただけで十分よ、本当に。相変わらずラブラブですね。羨ましいな。私もマサトさんみたいな彼氏欲しい。おいイチ、お前のから見せろよ。あ、はい。でも俺こういうの慣れてねえっていうか、その早くしろ。すいません、気持ちだけですけど。なってんだよ。何それ。なってんですか、チャレンジ。だから俺プレゼントなんてどうすればいいのか分かんなくて。しかも若の女出てなくて、若の彼女さんに渡すなんてなおさらもうわけわかんねえっつうか。なってんですか、チャレンジ。カムリが。でも店で一番高いやつ買ったんです。それはマジですから。あんた一人かダラプローなとなる。なんだよ。いるちんなだってそれ私のお母ちゃんが持ってんのと同じやつ。え？ビルマザーだから。一番が一番高いもの買ってもセンスはジジイってか。一番どころかビリッケスだ。バーボこいつは。いやあ、マサトさんうまいこと言う。まそんなこったろうと思ったよ。ほらよ。ఓర్ ని వాచ్ గ్రింగ్ అనుకుంటానే ఏదో. నైస్ నైస్ సెక్కో.
आज क्या करने उसे こんなの。さすがは俺の女だ。価値がわかるんだな。あ、いくらすんの？マンション一個くらいだ。と言っても庶民が買うマンションの値段じゃねえけどな。あ、ありがとう。でも私こんなのもらってどうしたら。いいんだって。じゃあ次は一緒に住むマンションも買わねえとな。夢野さん、フロントまでお願いします。おい、今そういう場面じゃねえ。イチ、また繰り返す気か。いい女の誕生日だもんな。仕方ねえさ、行かせてやれ。はい。ミュージックバーターで。ごめんね、でもすぐ戻るから。気にすんな、ゆっくり行ってこい。じゃ、飲み直すか。お前らのくだらねえ話の相手でもしてやるよ。話し相手じゃなくて、愛人にしてよ。夢野に聞いてみなよ。もう、お仕置きされちゃいますよ。でも、私も立候補しよっかな。飲みすぎか。でも今日は飲みがかりだしな。ちょっと待って、ねえ堀之内さん。帰るよ。あのチンピラと同じ空気を吸いたくないんでね。誰だあいつは。ああ、マサトさんのことね。あれはヤクザの息子。そうか。でもお前のためにたっぷり使ってくれてんだろ。大事にしなよ。冗談じゃないわよ。飲み方もお金の使い方もむちゃくちゃだし。ああ、あんたまたのようにパパに母さんと回してピスてる。さっきだってとんでもないものプレゼントしてきて、今度はマンション買うだとか。もう怖くて。アニメプレームズブスタウンテのあたたたたまらせみて。怖いよ、インジェクションジェブチューマリオ。もらった次の日に全部売ってしまえばいい。だってそんなことしたら何されるか。何が怖い。脅迫か暴行か。そんなことになれば俺が即逮捕、即懲役にしてやる。一緒に行こうよ。パーポイヤー、あれとプラムがくる。ああいう金で何でも手に入ると思っているバカもまだいるんだな。そうなのよね。でもそんなゲスな人間と堀之内さんは大違い。あにこせんじゃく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 パーフマイヤード。イッパーバイアタタタコンダレント。
そこに。いるべんなる。あの、わか。いるべんなる。おう、用足しは済んだのか。俺は帰るから、それで払っとけ。やかりきだ。余ったらケツ拭く時にでも使え。バンバーガーってなってんだよ。పెద్ద కళ్ళు అయ్యాడు ఇచ్చిబాడు గడివి కళ్ళు బాగున్నాయి ఆడు అక్కడ కలవమన్నా వీళ్ళ ఆఫీస్ దగ్గరికి వెళ్ళాలా త్వరగా లేచి త్వరగా దగ్గరికి ఓకే ఆఫీస్ దగ్గరికి వెళ్ళా例の恨み病やは今日兄貴がきちっと締めました。あれだけやられりゃもう勝手な商売はしないっす。でそいつからいくら取れたんだ。それはビデオ屋から取り上げた金は高校生に返しました。恨みでっつっても偽物だったんで。そうか、なら切り取りの方は。はい、そっちはバッチリっす。頭の命令通り財布を取り上げてきました。利息分も含めて全額入ってます。珍しく上出来じゃねえか。なんて言うわけねえだろ。ああばあ、この帯封は若が使ってる銀行のもんだ。どれくらい。おい、イチ、若とどこに行ってた。ただの買い物っすよ。それは若からいただいたんすよ。いただいただと。てめえがせびったんじゃねえのか。どんがたんじゃねえか。しのぎあげれねえからってせがいことしんじゃねえよ。あれ、めん、どっかのことしねえっすよ。俺だってそんくらいのプライドはあります。よっ。シールにせやすんで。なりべてせんてせりべ。海に金も納めねえで何がプライドだ。あめん、あれ、それ。なんだその目は。痛くもかゆくもねえってか。それじゃあけじめにならねえ。てめえもヤクザの端くれならけじめのつけ方ぐらい知ってんだろ。おい、道具持ってこい。俺あれ、俺パッドミステイケンジェルガダチェナダペラ。俺エレンドラカッチェピストのアニやれよ。俺にトッパルだけ取らないんだよ。どうした、ヤクザのくせにやり方知らねえのか。なら教えてやるよ。うまいこと関節に入りゃすっと落ちる。そんなことは稀だがな。あれあれあれ、あーからね。お疲れ様です。お疲れ様です。お疲れ様です。
おい、イチ、ちょっとつらかせ。あんま。はい。ジェストミスや。あれ、あんたかっちょんのからだら、キャプテン。わあ、もう。చేయని పనికంటే కొట్టచ్చులే కానీ మరీ గేలు గోజాలంత తప్పేం చేశాడు రా. మోస్కోషి ఉమాకు ఎరనే నో కా జోతో కాశిర ఒరేగా కిరైదే షోగనై సి ఒరే షినోగిదే కరకిషి దేస్ కరా జో నో కిమోచి మో స్కోషి వా వకట్టే యరే కుమి నో కింకో బాన్ తోషితే సోరే నారి ని కురో షితెన్ దా సోరే వా వకట్టేరున్ స్ కేదో頭の言う人魚ってのは俺の考えとはどうも違うような気がして、俺の場合は金よりももっと義理人情っつうか、人それぞれ考え方は違っていいのさ。それが荒川組のパーティーってもんだ。パーティー、パーティー。お前ゲーム好きだったろ。あれで考えてみろ。必ず一つの組織ってのには個々の役割ってのがある。お前みたいに後先考えねえで前に突き進むやつがいて、フォローしてくれるミツがいて、たるんだ空気を引き締める沢城がいる。そうやって組織ってのは回るんだ。なるほど。じゃあおやっさんは王様っすね。王様か。まあどちらにしても俺にとっちゃみんな可愛い息子だ。そういや今日はマサトの面倒を見てくれたんだろ。はい。すまねえな、家のことまでお前らの助けを借りて。どうだ、あいつ元気にしてたか。ええ、そいつはよかった。最近は俺の電話にも出やしなくてな。組じゃ王様でも家庭じゃ裸の王様ってところだな。さてじゃあ20世紀を締める飯を食いに行くか。な、一番。オッケー、99ないて。え、んか、ジェイルにいる、んか、キリガード。あっ、だけ、フォンソチェスなのか、テレフォンソ。2000 タイムの1999のライ。ああ、どいつもこいつもイチャイチャしてますね。お前、女の方どうなんだ。いません、俺は女にはからっきしで。しけた声だじゃって。そりゃおやっさんはモテたでしょうけど。てめえ、石何舐めた口聞いてある。いや、過去形で言うな。今も現役でモテてんだろうな。でもな、俺もこいつとなら正体持ってもいいと思った女は今までに一人だけだ。え、マサトの母親だよ。マサト、まだ、ああ、okay. まだお前には詳しく話したことはなかったっけな。ええ、okay. もうお亡くなりだとは。一応24年前のちょうど今日大晦日だった。俺は氷川興産って組の下っ端だよ。そこの組長から娘をもらってくれねえかと言われてた。それが若のおふくろさんすか。慌てんな。俺が心底惚れてたのは別の女だ。あかねえ、あかねえと言った。え、でもそれじゃ組長のお嬢の方は適当に返事はぐらかしてりゃそのうち立ち消えになると高くくってた。
ネラ、アカネとは隠れて付き合ってたよ。あれは子供ができたって言ってくるまではな、どなりゃお嬢かアカネかどっちと一緒になるか考えるまでもね。ただアカネと子供のことを組長に蹴り出すきっかけは見つけられなかった。でようやく腹決めたのはもういつ生まれてもおかしくねえって時期よ。俺には決めた女がいる。組長に頭下げてそう言った。ただじゃ済まなかったですよね。散々袋叩きにされて年を越した頃には半殺し。それだけで済めよかったんだがな。え、組長は茜と俺に腹の中の子供まで殺せと国の門に命じたんだ。あれ、ミルコッコまで参拝したらいくらなんでもそこまで。ああ、さすがに俺も耳を疑ったよ。組長はマジだった。あそこの組じゃ殺した人間をしたいことを始末しちまうこともあった。組長のメンツ潰した俺らもその標的にされたわけだ。そっからはどうやってその場を切り抜けたのか。俺はとにかく死に物狂いで逃げ出した。向こうも俺を半殺しにしたと思って油断してたんだろう。その時茜はもう産気づいてて病院に行ってた。俺は電話をかけてすぐにその場を離れるように言った。首の門が病院に差し向けられてたからな。そして町を出ようとこの店で落ち合うことにしてた。チッサアルプス、ゲーフアッツ。ああ、だが何時間経っても彼女は来なかった。連中に捕まっちまったのかと思った時、俺宛に電話がかかってきた。茜か。お前何してんだ。てっきり奴らに捕まったかと。赤ちゃん生まれたの。え、私たちの赤ちゃん。おでもすぐそこにも奴らが来て。 OK、 あ、いや、だからもう逃げるしかなくて。わかった、今どこだ。すぐ迎えに行く。新宿駅のコインロッカーのとこ。よし、そこで目立たないようにしてろ。まずい、ダメ、奴らが来た。どうしよう。赤根、連中は赤ん坊を抱えた女を探してる。赤ん坊をロッカーに隠して目立たないようにそこを離れろ。赤ちゃんをロッカーに。本気？大丈夫だ、赤ん坊は俺がすぐ取りに行く。お前は安全な場所に着いたらアルプスのマスターに居所を伝えてくれ。急げ、赤ん坊をロッカーに。この子、お願い。アカネ、おい、いたぞ、女だ、行け行け行け。女、ベルンディスから。アカネ、女、くそ、どこ行った。おい、早く探せ。くっす、
కూతుర్ని పెళ్లి చేసుకోవడానికి ఇంత పెద్ద చేస్తున్నాడు. చిన్నా కొడుకు అయ్యా అది మాత్రం. ఈడైతే ఫైట్ చేస్తాడు. ఇప్పుడు ఏ లోకల్లో పెట్టిందో తెలియదుగా అబ్బా, సరిపోయింది. ఇందులో ఉన్నాడో తెలియట్లేదుగా పాప. అరే ఇట్లాంటి సిచ్యువేషన్ మాత్రం ఎవరికి రాకూడదు. బేబీ ఉందయ్యా ఫోన్లే.大丈夫かよ、しっかりしてろ。どけ。わあ、だったら、そう、あんだけのわあ、パーレージェーだ、また。赤ん坊を抱えて俺は病院に駆け込んだ。すると、マサトを見てくれた医者は低体温症による多臓器不全だと。若の病気はその時から。あの日は寒い夜だった。ナトコも、いや、一分でも早く俺が抱きしめてれば後遺症を免れた可能性があったらしい。おやっさんのせいじゃないっすよ。だってそんなの仕方なかったじゃないですか。イチ、マサトのことをお前にも苦労かけるな。あれれれ、苦労だなんてそんな。結局アカネとはそれぎりだった。アカネだらけだ。まだあいつは馴染みのスナックに逃げ込んだが、そこにも手が回ってた。氷川興産に連れ去られて、あば、殺された。あもうや、俺が赤ん坊を病院に運び込んでた頃にな。氷川興産の組長と組員の何人かは、それから何日も死ぬうちにこの町から消えた。スターティングローネンタイモーションルなんてのもんでもんでければ組は潰れたよ。それってもしかして大家さんが。いえ、何でもありません。長話に付き合ってしまったな。だが、お前にはいずれ話しとこうと思ってた。あれれ、ちょっと。当然のとはいえ、お前も俺の息子だ。はあ？そんな、俺なんか。しけた話はこれまでだ。これバイト、バーグのバイト。とっとと飯を食いに行くぞ。腹ペコだ。へい。
せっかく一から王様の称号を授かったことだ。今夜は中華の王様でも食うか。中華料理の王様。あ、餃子っすか。中華の王様といえば北京ダックだ。北京ダック。北京ダックってアヒルでしたっけ。うん、釜の中でアヒルを丸焼きにするんだ。焦がさねえように慎重な。食うのはパリッパリに焼けた皮の部分だけだ。飴色になった皮を削いで薬味と一緒に生地に巻いていく。すると皮の香ばしい匂いと甘辛いタレが口いっぱいに広がる。うまそうっすね。中国でも昔は宮廷でしか食えなかったって料理だ。そりゃ中華の王様で間違いないっすよ。よし、じゃあカムロ町で北京ダックが食える店を探さねえとな。うっす、絶対見つけてみせますよ。マジかよ。おい、誰かいるのか。壊せろよ、北京ダック。せよ一番。あとちょっとで新年を迎えようって時間だ。従業員だって家で年越ししてだろう。でも食いたかったっすよ。また連れてきてやるよ、約束だ。あざっす。待ってるよ、北京ダック。 OK、 2001なんて、2000のジャルグッティストーリー。 Thanks for listening to guys。 いい年越ししろよ、ご用に。 Thanks。 一番、前から言ってんだろ。すみません。外でヘラヘラ笑うのはやめろ。極道が歯見せて笑うのは。家族の前か、相当やべえ時だけですよね。ああ、ヤクザは顔で生きてんだ。北京ダックはお預けってことで、いつものおでん屋にでも行くか。バカなちょっと一番で。おっす。ఇది కూడా చాలా బాగుంది క్యారెక్టర్. どうした一、クソでも漏れそうなのか。うるせえ。一、たまには家の手伝いしてんのか。いや、最近は全く。大切にしろよ、自分が生まれ育った場所なんだ。 OK、 プリッチパンストーリーだったの。こんなとこで生まれ育ったっつうのも特殊すぎて。どんな形であれ家は家だ。亡くなっちまえば二度と帰れねえんだぞ。23年前の1月1日、俺はこのソープランドの浴室で生まれたらしい。 OK、 ストーリーラカルトラマ。
రకావస్టోడి గట్టిగాను సోపు జో దట్ట ఉఫ్కురా 出産直後に俺を置いて消えた。おお。てな話はだいぶ後になって父ちゃんから聞いた。父ちゃんって言っても血のつながりはねえ。俺を引き取ってくれたソープの店長だ。実の父親については一切聞かされてねえが、どうせ行きずりの客だろう。一番を見てくれ。オッケー、一番ちょい。ほら、おいで、一番。待って、私が抱っこする。俺はこの町の奴らに育てられた。世間じゃクズって呼ばれてるようなるちゅうは俺の親代わりでしたわしろわしろにインプレッションもったりいるゲームなじゃあ俺もそのクズも一人ってわけか。おやさんは違います。おやさんは俺にとっての憧れ、いや神様みたいなもんす。今度は王様じゃなくて神様か。荒川のおやっさんと出会ったのは俺が中学を出た頃だった。育ての父ちゃんが死んで以来、俺は高校にも行かず、当てもなく生きてた。一番ストーリー。金のために誰かで構わず喧嘩吹っかける毎日。そんなどうしようもねえバカには天罰ってのが下る。その日俺が半殺しにした相手はヤクザだったんだ。俺はヤクザの事務所に監禁され、返しと呼ばれる強烈な復讐を食らった。このままじゃ殺される。俺は助かりたい一心でその名前を口にした。荒川組。ああ荒川組、俺殺したらあの荒川が黙ってねえぞ。当時荒川組といえば殺しの荒川組で鳴らす武闘派組織だ。ヤクザに興味のねえ俺でさえ耳にしたことのある名前だ。それをちらつかせればこいつらビビって俺を殺せないはず。お前荒川んとこのもんなのか。俺の浅はかな考えは裏目に出た。よりによってこいつらは荒川組と島争いの真っ最中だった。おたくんとこのガキがうちの組員を半殺しにしてくれてな。カスが一番ってガキだ。今うちで柄を抑えてる。返してほしけりゃ荒川の組長が直々に取りに来い。会ったこともねえ荒川なんて男が見ず知らずの俺を助けに来るわけがねえ。もうやっちまいませんか兄貴。そんなガキ一人のために荒川が出張っちゃきませんよ。殺しの荒川は身内にも冷酷ってわけか。
待たせたな。ガキ相手に本気になるクソヤクザども。世話になったっていううちのガキどこだ。荒川さんよ、おめえんとこのこいつがうちの組員を半殺しにしてくれてな、どうけじめつけるってんだ。そうか、じゃあ指一本でどうだ。それでこいつを返してもらう。 What? 文句ねえだろ。で、ワールコーソン借りるぜ。借りてるとおばいや。帰るぞ、クソガキ。ウィルガーさん、エリちゃんにトーパイエル。何なんだっけ。あの。あ。助けてもらって。ありがとう。ああ。タプレー。礼なんていらねえよ。お前のために指落としたわけじゃねえんだ。ヤクザってのはよ、顔と看板で商売してんだ。それが何より大事なんだ。あの場でお前を返してくださいなんて頭を下げちまったらどうなる。荒川組の看板が下がっちまう。あんたらヤクザは一度でも弱いとこ見せたらしまいだ。あの場でけじめつけるにはこうする方がなかったってだけだ。でも、俺のことなんか知らないって放っておいても。カルタコシネリゲリル。どうして。さあな、俺を知ってたガキの前でカッコつけたかっただけかもな。その瞬間、俺の人生はこの人に向けて伸びる。アトラビレドラパッチバイラ。まっすぐな道になった。So、お疲れ様です、組長。またてめえか。何度言ったら分かるんだ。ガキにやる杯はねえんだよ。構うな、ジョー。それでも俺は杯をもらうために事務所の前に立ち続けた。雨の日も炎天下の中も。お疲れ様です、組長。誰こいつ、親父の知り合い。マサト、先に上がってなさい。ヤクザなんかになろうとするんじゃねえ。お前の父ちゃんと母ちゃんが泣くだけだ。俺には親父とお袋もいません。育ててくれた養父は去年死にました。100日目のことだった。あんた100日目のことだった。あんた100日目のことだった。あんた100日目のことだった。センティメントとレノーティーチコンドネーあんた100日目のことだった。いやあそこのおでんはやっぱりうまいっすね。本当にごちそうさまでした、おやすん。おう、
wound up a story. No, もうすぐカウントダウンっすね。ちょっとやめてください。ええめんね。おやまえらパニバタレレ。大晦日に一人で来るなんて。ナンパされに来てん。違います。お高く止まってないで。パダネニュースコンタル。クズを掃除するのも俺たちクズの役割だな。おいお前ら、20世紀も終わりになるってのに病院で年明け、このおじさんにぶん殴られる前にこっから消えるんだな。ララジ、アロルレアパマイカルのウルフケーション。邪魔すんじゃねえよ。アランダルブディアパール。誰だあんた。登場会荒川組だ。おめえら酔っ払った勢いで女に絡んでんじゃねえ。とっとと家に帰ってジャーの彼でも聞くんだな。はあ、おたくらヤクザか。おいおい、ヤクザだってよ。マフィア映画のキャラみたいな格好しやがって。コスプレしてんのが？コスプレインドライエル。ゴディジュステガナテンガル、マトレジュプテアテンガル、ジャファガラケ。おやさ、ここは俺に任せてください。ナゴディレーラ。サリ、ナゴディレイン。おやさ。お前の喧嘩よりも数年ぶりだな。前よりち。面白い。あら。てめえ見てると、イラつくんだよ。やってやるぜ。スキルスかな。見せてやるよ。こっちで起きて。これだ。これ。くらえ。くや。バネバネ。よし、行くぞ。もしバンドンレーダーか。かかってこいや。見せてやるよ。いやー、これはバナサイズだ。こっちで起きて。これいくぜ。俺の番だな。痛めつけてやるよ。見せてやるよ。こっちで起きて。లెవెలింగ్ కప్ ఫ్రెంచెస్ కప్ ఎక్స్పీరియన్స్ ఇలా గాడ్ వదిలిపోయింది ఇప్పుడు నంద కొనో సార్ బకే మంద నాకైతే కాంబాక్స్ ఇంకా లైక్ బేసిక్ అటాక్స్ వచ్చేసేసి కొంచెం అకో ఇందు బారి వస్తుంది కొంచెం కాపాడుతాను これでいいのさ。俺たちはヤクザだ。そのこと忘れんな、イチ。はい。さてと、じゃあまた明日な。See you tomorrow, should I say? 21世紀になってもちゃんと君に顔出せる。はい。おやさんも良いお年を。パーティーでてるバネンジェイさん、バイク。やっぱかっけえな。よっしゃ、もう一杯だけいっちゃうか。オッケー。అట్లా చేసుకుంటాం బయట, అట్లా సౌండ్ వచ్చేది.
お兄さん、起きて。お兄さん。やべ、寝ちまった。危ないよ、こんなとこで寝ちゃ。ちょっと身分証を見せてくれるかな。身分証？正月早々物騒な事件があってね。免許証ある？ライセンスレディだから ID ない。財布がない。見わんこっちゃない。こんなとこで寝るからだよ。どうする？盗難届出す？今交番忙しいから署まで行ってもらうよ。明けましておめでとうございます、おやさん。朝早くにすまねえな、いき。ええ、バリバリ起きてました。今から事務所に顔出せるか。わかりました。発毛ですか。じゃあ、とにかく事務所に行くぞ。あまり意味だったらいいな。はい、わかりました。いや、タラじゃねえんだよ。ఓ ఇడి దగ్గర వాలెట్ ఓకే నల్లగజ కప్పించుకుంటా పోవాలి. ちょっと待て、お前どこの組の？俺ら見らんた。どこって？荒川組だけど。てめえよくもやりやがったな。エンジェルギンだな。何のことだ？おめえこそ何者だよ。エンジェルギンだな。こっちにレーザーなパーティー組に決まってるじゃねえか。サカキさんね。しびるじゃねえぞ。手加減しねえぜ。俺の番だな。ほら来いよ。やんのか。やるか。やるだから勝つ。はっ。行くぞ。してみろ。ほら来い。俺だから勝った。よし行くぞ。見せてやるよ。こっちを蹴る。行くぞ。なっちゃ。ほら来いよ。ほら、ほら、俺の番だな。あれ、ゲッチュ。あれ、カンノーなんだ。ほら、ほら、行くぞ。ゲッ、よし、行くぞ。やんのか。ほら来い。見せてやるよ。こっちを蹴る。こいつで問題ねえぜ。いいゲームのいろんなムーブメントを見てるんで、セリフやだよ。パーティー2で見てるよ。カスタマンのムーブを打つ。ダンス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 を打つ。俺の番だな。あれだ。見せてやるよ。こっちを蹴る。よし、行くぞ。
レクトガラ見せてやるよ。とっておきだ。よっしゃ勝ちだ。よっしゃ。覚えてやがれ。何だったんだ。まあ榊組って言ったら荒川組といざこざの会の組だしな。おっと早いとこ事務所に行かねえと。ఆఫీస్ కి వచ్చేసాం. 1 番です。おやさん。おはようございます。おお、ビジ。座れ。ఈ రెండు ఫుల్ గా చేసినట్టున్నాడు. రెండు బాటిల్స్ లేపేసాడు. ప్యాకెట్ బ్యాగ్ మీన పెట్టెలు పెట్టెలు కాల్చేసాడు. ఏం జరిగింది? いいから座れ。あ、はい。お前、榊組はわかるな。だから、うちに因縁つけてる組っすよね。ああ。因縁の発端は榊組が近江とつながってるって噂からだ。近江って関西の。うん。近江連合、関西一円を束ねる巨大極道組織で、東条会とは長年ドンパチが絶えねえライバル関係だ。やっぱりじゃライバル。そんな奴らと榊組は手組んでたんすか。榊はそんなでかい裏切りができるほど腹の据わった組じゃねえ。ただ東条会の内部情報を近江に売って小銭稼いでたってのは事実だな。俺が幹部会でそのことを問い詰めたんだ。そしたら榊の組長シェラを切り通してな。せこい野郎っすね。そっから榊はうちを逆恨みするようになった。それでも向こうは東条会の直系だ。本家に迷惑をかけないように穏便に対応してきたんだがな。何かあったんすか。2時間ほど前ジョーから電話があってな。ワールガパンガールジョーガール、あいつ榊の組員を弾いちまった。頭が外でばったり榊の若衆と出くわしたらしい。お互い部下も連れねえで差し通した。散々怒鳴り合った結果ジョーが茶化を抜いちまった。幸い目撃者はいねえみたいだが、すでに殺が死体を見つけてる。うちに傘が入るのは時間の問題だ。直系の組員をうちの頭が弾いたとなりゃ、荒川組が東条会に弓引いたとされても仕方ねえ。そうなりゃうちは東条会追放。こんな小さな所帯は瞬く間に解散だ。今ジョーがしょっぴかれるわけにはいかねえ。あ、勤めに行ってもらえねえか。イチ、何言ってんですか。おやさん、頭下げるのは俺の方ですよ。
వీడు వేసిన పెంటపెడికి ఆడు ఇరుక్కున్నాడు. ఆడబాబు ఇరుక్కున్నాడు. ఒరా, జుట్టు కొన్న హియో మాత్తే మస్తా. ఓయసన్ని ఉంగైసి దేకే హియో. 10年や20年そこらの無職暮らし、喜んでやらせてもらいます。イチ、オッケー。パパマイヤ、なんかキャラクターバーガーにちんみんなたんなみるわ、みんなたんなతను నమ్మిన వాళ్ళ కోసం అంతకని ముందుకు వెళ్తాడు. మన లైక్ ఇది కూడా అంతే. おめでとうございます兄貴。おお、ミツ。どうしたよ。どうしたじゃないっすよ。今日は正月&兄貴の誕生日じゃない。おお、ビルバッデーな。そういや、そうだったな。あ、いや、ちょっと何寝ぼけてるんすか。初詣行くんすよね。去年と同じカムロ神社でいいっすか。俺は行けねえから、お前行ってこい。え、なんでですか。ちょっと用事が立て込んじまってね。もしかして沢城の頭に何か頼まれたんすか。まあ、そんなとこで。新年早々厳しいっすね、頭は。極道になった以上、盆も正月も関係ねえ。俺たちは365日極道だ。夜までみっちり忙しいんすか。それよりミツ、お前今いくつだ。え、20歳ですけど。ってことは10年後は30歳、20年後は40歳か。なんすか急に。ちゃんと飯食っていい男になれよ。は？兄貴、熱でもあるんすか？また電話する。おう。おう、サードストーリーは言っちまるがる。ラストミル、レッツゴーウィッチ。あ、いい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 。パーフォーや。ఇంత ఫస్ట్ స్టార్టింగ్ లో ఎంత ఎమోషనల్ ఉంది ఏంటి. నాకు ఎనిమీస్ యాక్సెస్ అవుతారు. మూవ్ చేయలేమేంటి. అట్లీస్ట్ మూవ్ కూడా చేయలేము అక్కడ. ఒకసారి చూద్దాం సెట్టింగ్స్ లో. అరే భాయ్, మూవ్ చేయడానికి లేదు ఇందులో గేమ్లో. తర్వాత పాటలోనే యాక్సెస్ ఉంది. ముందు పాటలు చేస్తుంటే బాగుండేది అంత. కాస్ట్ ఇబ్బంది నాకు. いらっしゃいませ。
ありがとうございました。 OK。 何見てんだよてめえ。いい加減しねえぜ。俺の番だな。とっておきだ。見せてやるよ。してみろ。こちら頼む。やるべきだ。相手は払いようになる。よし行くぞ。取っておきだ。見せてやるよ。はい、ね、裏に大勝利ってか。ワークステルボーン。シャバ最後の飯かもしれねえからな。よし、牛丼並みもう一杯。あ、はい、かしこまりました。ナミ長、悪いが、お前は先月付で組を絶縁されたことにするしかない。絶縁ですか。すまない、よそとの喧嘩なら破門で済むだろうが、今回は同じ登場会。それは相手は直系だ。でも絶縁は組に戻れないんじゃ。心配するな。本家に根回しして出所までに必ず絶縁を解いておく。ありがとうございます。それに仇の犯行ってことにした方が判決に有利だからな。どんなに長くったって俺はしっかり務めてきます。これで思い残すこともねえな。美味しいですよね、牛丼。行くか。ありがとうございました。さっきのお兄さん、財布見つかった？盗難届出すなら窓口に行ってね。主文、被告人春日一番を殺人罪により懲役15年に処する。ఓ ఇస్ మరి వీడియో నేను ప్రతి చాప్టర్ కి కరెక్ట్ గా దాని తగ్గట్టు చేస్తా ఉంటాను. సో చాప్టర్ మన అయిన తర్వాత అక్కడ కట్ సీన్ అవుతుంది. సో ప్రతి ఒక్కొక్క చాప్టర్ ఒక వీడియో పెడతా ఉంటాను. సో ఈ వీడియో నచ్చిందని అనుకుంటున్నాను. ఈ వీడియో నచ్చితే కనుక లైక్ చేయండి, షేర్ చేయండి, సబ్స్క్రైబ్ చేసుకోండి, పక్కన బెల్ ఐకాన్ పెట్టండి. కింద మీకేమనిపిస్తే కామెంట్ సెక్షన్ లో మెన్షన్ చేయండి. అండ్ ఒకవేళ ఏమన్నా సజెషన్స్ ఇవ్వాలనుకుంటే కామెంట్స్. సీ యు ఇన్ ద నెక్స్ట్ వీడియో. అండ్ మరీ బై.